テイルズ・オブ・ジアビス、前回に続きからプレイしていきましょう。さて、もう逆賊扱いで逃げるしかない状況ですけど、サクッとバチカルから脱出しましょうか。バチカルから脱出って言ったってどこに行けばいいんだよ。どこに逃げりゃいいんだ。どこならかくまってくれるんだろう。の者がこの先の道を開いておりますぞ。命令？お、おぐしが、やはり先ほどはカツラを。アッシュか。アッシュが手配してくれたのか。ありがとう、ペール。お前は逃げろ。いえ、ここで微力ながら皆様の盾になります。危険です、お逃げなさい。心配するな、ペールじいさんは俺の剣の師だ。あとは頼むぜ、ペール。ガイラルディア様、ご無事をお祈りしております。あのじいちゃんも強いのかな。本当にいろんな人に助けられて逃げるんだな。この場は我らにお任せを。ルーク様、殿下をお願いいたします。殿下は我が国の希望の星です。任せろ。ここじゃないわ。ごめんね。せっかく先に行けみたいな感じで言ってくれたのに。迷っててごめんね。ここかい？ここだね。気持ちはせいてんだけど、その、地理把握力が、その気持ちについていかなくてね。よし、行くぞ。多少戦闘ぐらいはありす、ないかな。待て、客足ども。何をする。ナタリア様、お逃げください。なぜ私を。サーカスの連中から聞いたんです。姫様が無実の罪で処刑されようとしているって。お顔は存じ上げませんでしたが、上の階から逃げてこられたってことは姫様でしょう。さあ逃げてください。顔も知らない姫のために命かけれんのか、ここの人ら。すごいな。行きましょう、ナタリア。体張ってるやつとサボってるやつがいいのは何なんだろう。でも本当にここの王族愛されてんだな。その者は王女の名を語った大罪人だ。即刻捕らえて引き落とせ。そうです、みんな。私は王家の血を引かぬ偽物です。私のために危険を犯してはなりません。どうか逃げて。ナタリア様が王家の血を引こうが引くまいが、俺たちはどうでもいいんですよ。わしらのために療養所を開いてくださったのはあなた様じゃ。職を追われた俺たち平民を港の開拓事業に雇ってくださったのもナタリア様だ。うるさい、どけ。やめろ。ねえ、うるさい。アッシュ。クズ、キムラスカの市民を守るのはお前ら軍人の仕事だろうが。ここは俺たちに任せろ。早く行け、ナタ。アッシュ、お前は約束を果たしたんだな。アッシュ、ルーク、覚えてるのね。行け。
そんなしけた面してる奴とは一緒に国を変えられないだろうが。わかりましたわ。ルーク、道場を踏んだら俺がお前を殺す。お前こそ無事でな。ザオ砂漠は途中で消失してます。イニスタ湿原へ向かってください。わかった、ありがとう。イニスタ湿原はどこの辺にあるんですかね。すいません、方角だけでも、方角だけでも。こんな感じだったんだな。せっかく生きて戻ってきてくださったんだ、生き延びてください。わしら戦争はごめんですじゃ。ナタリア様ならきっと戦争を止めてくださいますな。本当に国民からの信頼が厚いんだな。軍の連中は私たちを抑えます。急いで。ナタリア様、騒ぎは危険です。カイド南か。おお、イニサ湿原はここから 南西。はい、南西ね。最後の二人だけだよ、ちゃんとしてたの。なんとか脱出できたな。今回は本当にアッシュに助けられっぱなしだ。アッシュ、それにしても結局お父様からちゃんと話を聞けませんでしたわ。陛下も苦しんでらしたわ。もう一度話をすることができればきっと。そうですね、そう信じたいですわ。ともかく一旦バチカルから離れてどこかの町に移動する方がいいな。ケセドニアはクリフォトだし、ノエルとアルビオールはダートだし、イニスタ湿原を越えるしかないわね。湿地の街道なんて今や廃れまくってるから魔物がうろついてるだろうな。仕方ないよ、いつまでもここに留まるわけにもいかないし。そうね。南西、あ、違う、南西だよね。とりあえずざっと降りていくか。降りる？下る？ここ通りに行っていいのかな？いや、違うな。南西だもんね。いやでも、ここ行くには、これぐるっと回らないといけないってこと？あ。南って言ってたもんな。よし、調子に乗らないで。調子に乗らないで。大きい敵へのメッセージ持ちたくないから。あれ、直で南行けんのかな。いや、行けそうにないよね。ぐるーっとこっちから回っていくか。いや、こっちかな。こっち側行ってみるか。ちょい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 、追いかけないで、追いかけないで。俺が当たっていったな。よいしょい、よいしょい。あとお前だけだ。よいしょい。あら、もうおしまいですの。さっきまで辛い思いしてた人の発言とは思えんぐらい戦闘狂だね。というか出世にいろいろある人が多いよね。こう何かしら抱えた人じゃないとメンバーになれないのかな。でっかい鳥がいた。これぐるっと回れる。これこっち側行ける。あー、行けそうかな。行けるかこれ。湿原ってどこだ。ほい、よいしょ、よいしょ、オッケー。軽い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 。俺の声が軽かったな。それは反省すべき点かもしれない。ああ、こっちかな。ぽいぽいぽいか、ぽいかな。ここでいいのか。あ、ぽいぽいぽい。アッシュは無事でしょうか。大丈夫よ、彼にはキムラスカの人たちも味方をしてくれているわ。そうですよね、私のためにみんな
感謝の気持ちはオールドラントを救うことで表せばいい。今この大地に危険が迫ってるのを知っているのは俺たちだけだ。この湿原の先はどこに繋がってるんだ。確かベルケンドだよね。ひとまずそこでアッシュと落ち合おう。だがベルケンドはファブレ公爵の領地だ。気は抜けないぞ。分かってる。ここの湿原なんか嫌な気配がするですの。嫌な気配。そうですね。たちの悪い魔物に出会わないことを祈りましょう。なんか厄介なやついんのかな。うわ、マシおっせ。遅い。湿地だからか。湿地っつってもこんな遅くなるか。サーコが出てくるなよ。よいしょい。よいしょい。行った。ちょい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 。よいしょい。いい感じじゃないか。ほい。あ、違う。よいしょい。オッケー。俺たちは必ず勝つ。勝って勝って勝ちまくって。結構経験値もらえるね。足遅いのやだな、ここ。ナタリアの今後。今後ナイツヘルム。ちょっと待って。あ、武器新しいのいけた。ヘルム、ヘルム。何が下がった。武術防御か。いっかな。ナタリアの今後。仕方がありませんね。ここ最近の出来事は彼女にとって刺激が強すぎました。気持ちの整理つくまではしょんぼりなのかな。ベルケンドに到着したら今後ナタリアをどうするのかも考えるべきなのかもしれませんね。彼女はこれ以上我々と行動を共にしない方がいいかもしれません。そんなのどうしてですか。私たちはもう一度リンゴベルト陛下に会わなければならない。もしナタリアがその時王に否定されたら彼女はより深い傷を負うことになるかもしれません。まあナタリア自身が決めるしかないのですけどね。なんていうか結構さ、あんまりなんか仲間に関して対して結構ドライな印象だったんだけど、最初思ったよりっていうとなんかそれも違う気がするんだけど、なんていうか結構真面目に考えてあげるよね、みんな相手の悩みに関して。よし、ほい、オッケー。余裕だぜ。まあ考えてあげるのはジェイドがメインな気はするけど、ジェイド結構軽口叩く割にはっていうか軽口叩いてるのにちゃんと考えてるの、本当に理想の上司って感じがする。軽口がちょっとムカつくときはあるけど、それでもな、やっぱ本心を隠すところもあるのかもしれないしな。よいしょ、よし、オッケー。こっちも遊びじゃないんでね。もうちょっと早ければな、行動っていうか動きが。だから完全に相手の方が早いもんな。もう戦う前提で動かんのダメだな。よし、おい、入れてて。調子に乗るな。よし、よし、しよし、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 よ
これに、あ、逃げるもあんだ、ちゃんと。あんまちゃんと見てなかったな。また強くなったな。まあでもレベル上げもしとかんといけんしね。行動が遅い。気になるレベルだ。あ？イベント？どうした？どうしたんだ？二人とも。ジェイドが言っていた太刀の悪い魔物なんだ。やはりただの噂ではないようですね。何がいるっていうのか。かなり昔の話なんだ。この辺りで旅人を襲う凶暴な魔物がいたらしい。退治しようと何回も討伐隊が組まれたようですが、結局それは叶わず、その魔物が苦手だという花を植えることによってこの湿原に閉じ込めたという話です。ただの迷信かと言ってたけど、さっき見ただろう。どうやらマジ話ってことか。もう死んじゃったんじゃない？だといいのですが。ちょっと、いやボスじゃねえか。冗談じゃねえぞ。あの魔物がさっきの話の。あの魔物と戦ってもこちらに利益はありません。それに今の私たちではまず倒せないでしょう。あ、マジで。戦いを避けて湿原を抜けるべきですね。どうして倒せないと言い切れますの？単純な強さだけで倒せるのなら過去の討伐隊が倒しちまってるって。そういうことです。今は逃げましょう。ラフレスの花粉が苦手なのは分かっています。それを利用すれば湿原を抜けることは可能なはず。分かった。もし追いつかれてもすぐ逃げるぞ。了解よ。これか。このバカでかい花の話してんのか。はい、ということでここで一旦区切りましょうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。